はい、クランクを、取り外します。結構硬いですね。よいよ。はい、クランクを取り外しました。シールは結構きてますね。こんなような状態です。こう汚れとるな。はい、クランクケースロアはこのような感じです。左シリンダーのオイルの方はちょっと濁っ
ますね。右のオイルはちょっと透明